ます。まずね、国公立文系の人にとって重要な問題と言えます。難易度が高いのか低いのかって言われると、まあ、おそらく難易度は高いとは言われないですね。例えば予備校の解答速報とかそういうものにおいてはそう言われると思うんですが、じゃあ解けるんかって言われるとなかなかにシビアな問題になるかなと僕は思います。まあ図を書いた放物線と円、まあ、これはね、まあ、難関国公立の文系二次試験においては非常にポピュラーなテーマと言えます。で、まあ、絵も描けるんですけど、要は条件の処理がね、うまくいくかと、まあ、いうことになってますね。例えば、円と放物線が接しているという条件であったりとかね。うん。まあ、そういったところですね。はい。ただ、まあ、書いてあることはね、すべて式に直さないといけませんから、まあ、あと、どういうふうに文字で置いていくんかとか、まあまあ、そういったところもね、まあ、考えていかないといけない。で、今回ね、放物線に、y イコール ax 乗で、円の方程式には中心の座標に b および点 p、bq、 要するにすでに文字が4つも出ているから、まあこれ以上なんか文字増やしたくないなと、まあいうことはなんとなくイメージはできるかなと思います。だから対抗するためには、まあ僕たちはね、なんとか方程式4つ作りたいなって思うのは自然ですよね。で、まあ、その中で、ね、例えば、まあ、もう計算がね、軽いやつを作り出せるかとか、まあ、そういった創意工夫っていうのがすごく重要になります。はい。まあ、ですから、まあ、ここでやっていくこととしては、ね、まあ、俺がやったもう一例ですからね、例えば、各 PQR が120度っていうところにおいて、まあ、ベクトルの内積を使って式を作った。ね、で、あとはね、QP、こいつ半径がちょうど1であることは、この円が X 軸に接するという条件から読み取れて、はい、それでね、点 P が、まあ言うたら、この円周上にありますよっていう式を作ったということになりますね。はい。で、あと、120度のナス角というのがございますし、まあ、それによって接線の傾き、いわゆる2つのね、放物曲線と曲線が接するというのは、まあそこのね、あの接点をね、貫く共通の接線が引けるということになりまして、まあ、これはちょっと工夫したんですけども、ね、はい、幾何的に、ね、ちょっとわかるかな。この四角形、この四角形が、見えるかな？これ、これ、これですね。ちょっと、ごめんなさい。これ、これ、これ、これ。なんか適当に点を置いておいた方がいいかな。うん、T とかにしましょうか。はい。RQPT っていう、まあ、四角形があるとしたら、こいつらってね、まあ、ちょうどこう90度、90度になってて、円に内接する四角形ですし、まあ、この120度のね、対角で、ここ60度。ちょっと見づらいかもしれないです。ここ60度になります。ここね、各 PTS が60度になります。各 PTS が60度。だから、まあ、その情報から、ね、タンジェントを使ってこの共通接線の傾きの議論なんかができますし、で、あと点 P が、ね、放物線上にあるという条件は書いていない、まあ、一応これで4つ方程式の役者が揃いました。あとね、その方程式を睨んでもう簡単なやつからぶっ殺すと、まあ、いうことでいいんです。要するに、まあね、あの数多くの敵に囲まれたらちょっと弱いやつから倒して数減らせという理屈で結構ですね。はい。まあそういったところから、まあ丸1番から9が決まると、1つ決まったら随分楽になっていきますね。はい、よろしいですか。まあそうやって方程式を解いていけばいいんですけど、まあ解き切るためにはその後の式の処理能力というのもすごく必要です。まあ、図形と方程式のね、まあ、テーマが絡んできたら、こういうことって非常に多くなりますから、まあ、しっかり練習をするよ。で、1が解け取る人は2番は簡単です。はい、この青線部分の面積を出す。まあ、微積分に関しては、あまり上引く下っていう状況にこだわるなっていうこと。求めやすいやつを求めて、まあ、ちゃんとうまくね、足したり引いたりして、パズルを組み立てて解けばええんちゃうかと。で、あと円が絡んだら、ね、もう扇形を取り出すしかないんですね。扇形っていうのはきっちり中心角がわからんかったら解けませんので、はい、で今この120度っていうのをうまく使ったら、まずね、ここでね、三角形、台形からここの扇形引いたれと、
まあ、いう形で僕式作ったら、あ、すぐ解けたという形になっております。これが10番の問題。大丈夫でしょう。